月相原案今昔物語集第27巻第24話作高橋育子心はずっとあなたのそばに闇に揺れる枯れすすき都の外れ、月明かりの下を旅姿の男が歩いていた。昼夜歩き通し、汗ばんだ体に川のせせらぎが涼しい。松明の炎の先、ぼんやりと浮かび上がったのは、板吹屋根の小さな屋敷。いや、屋敷というにはおこがましい。男は、古びた垣根を抜けると、松明を掲げた。草木の生い茂った小さな庭。雨風にさらされ、傷んだ壁。窓の格子は折れ、土ぼこりをかぶっている。かつての荒れ果てた我が家に、もう、人の気配などなかった。いるはずがない。貧しさゆえに捨てたのは私だ。深くため息をつく。長旅の疲れか、それとも罪の意識のせいか、足が鉛のように重い。歩みを止めた体に夜風は答えた。体が冷え切る前に火桶に炎を移そう。とにかく今は、中で横になりたい。男は手入れの忘れられた戸に手をかけた。ズズと土ぼこりを割りながら戸板が滑る。薄い月明かりが土間を抜け板敷きの間へと差し込んでいく。とその奥で影が動いた。誰だ？とっさに松明を向け目を凝らす。揺れる暗闇の中、身を固くしていたのは、あの頃と変わらぬ澄んだ眼差し。焦がれ焦がれた願いが、今、叶った。よくおいでくださいました。都にはいつお戻りに。女は侵入者が別れた夫だとわかると、あふれんばかりの笑顔を向けて男を招き入れた。夕刻に着いたばかりだ。名主様の荷を下ろしていたら日が暮れてしまってな。こんな夜更けに驚かせてすまなかった。少しでも早くお前の顔が見たくて。本当に伝えたかったその言葉は口にできなかった。こんな都合のいい話、あってなるものか。さあ、こちらへ。外は寒うございましたでしょう。男は女に促されるまま、日よけのそばに腰を下ろした。そして、名主から分けてもらったわずかな油を食台に注いだ。女の頬に赤みがさす。明かりを灯す夜など、あなたといた頃以来かもしれません。控えめに喜ぶ妻の顔。なぜ、そんなにも穏やかでいられるのだ。油も買えない暮らしに追い込んだのは、この私なのに。男は、膝の上の拳を握りしめる。まだ、この小さな家で暮らしていた頃、侍といえども低い身分であった男は、仕える主人がおらず、
身入りの落ち着かない毎日を過ごしていた。それでも、若い二人は貧しさの中でも寄り添い支え合っていた。周囲でも仲睦まじい夫婦だと評判の二人だった。そんなある日、男に声がかかった。東国での務めを命ぜられた名主の身辺警護の職である。二つ返事で飛びついた。しかし、そこに立ちはだかったのが貧しさである。長旅の支度にはどうしても金がいる。頭を悩ませる男に、名主は財力のある家柄の女と一緒になるよう命じた。あの日、別れを切り出した私に、妻は私の出世を喜び、快く見送ってくれた。妻の胸の内は計り知れない。送り出してくれた時の涙を浮かべた笑顔。私はその心を見ようとせず、逃げた。思い通い合った妻を捨て、自らの出世を選んだのだ。私は新しい妻の家の後ろ盾によって名主と共に東国へ身を移した。豊かな暮らしにはすぐに慣れた。責任のある務めもやりがいがあった。だがそこにはぬくもりがなかった。時が経てば経つほど前の妻への恋しさが募った。心の一部をどこかに置いてきたまま、いつしか幾年もの年月が流れた。さあ、体を拭いて差し上げましょう。不意に声をかけられ、男は我に返った。いつしか傍らに、水桶を抱えた妻がいた。手ぬぐいを絞る白く細い腕。促されるまま背を向け肩を出す。滴る水音。ただ黙って妻を待った。と、肩に触れる手のひら。冷たい。続いて濡れた布の感触が肩から背中へと流れていく。背中から腰、そしてまた肩へ戻る。小さな息遣いとともに妻はその動きを繰り返す。水に濡れていた手のひらも次第にぬくもりを持ち、男の肌を温める。お前は、私を恨んではおらんのか。いたたまれず沈黙を割ると、手ぬぐいの動きがピタリ止まった。恥ずかしいことですが、あの後しばらくは床に伏せておりました。けれどあれは仕方のないことです。お声がかりを無駄にしては、それこそ罰が当たりましょう。女は男の背中に頬を寄せた。昔のことはいいのです。今こうしていられるだけで、私は十分でございます。かすかな吐息が背をなでる。そのいじらしさに男は胸の内をこらえきれなくなった。勢いよく振り返ると妻の腕をつかみ自分の胸へ引き寄せた。向こうの女のもとへはもう帰らん。またここで共に暮らそう。誠の妻はお前ただ一人だ。妻の手から手ぬぐいが滑り落ちる。潤んだ瞳が
私を見つめていた。あなたにまたお会いできるように、いつも月に祈っていました。願いがようやく叶えられました。こらえきれない喜びがほろり雫となって女の頬を伝う。私は何という人を手放してしまったのか。欠けていた心を今取り戻したい。男はその手で妻の涙ごと頬を包むと、唇で唇を塞いだ。体の奥が熱い。思いをぶつけるように細い体を強く抱きしめる。胸元に手を滑らせ、白い肌をあらわにする。妻の艶やかな髪をかきむしるように撫でては、何度も、何度も唇を重ねた。この唇、この髪、この体、すべてが愛おしい。たとえこの命尽きようとも、心はずっとあなたのおそばに。吐息の中で漏らした声に我を忘れた。男はその夜、懐かしい肌に溺れ、やがて深い眠りに落ちた。窓から差し込んだ日の光をまぶたに受けて、男は目を覚ました。光の中を塵が舞い、細かい粒となって輝いていた。何もない貧しい暮らし。だが、物に埋もれた暮らしよりも、心が満たされる人生こそが何よりも大切なのだ。それを知るための別れだったのかもしれない。喜びをかみしめ、男は仰向けのまま、隣で眠る妻へと腕を伸ばした。しかし、指先が捉えたのは、乾いた流木のような手触り。首を傾け、男は目を疑った。そこには、黒く干からびた女の屍が、男に寄り添い横たわっていた。息を呑み、弾かれたように飛び起きる。が、腰に力が入らず立ち上がれない。嘘だ。夕べの記憶と目の前の光景が交差する。屍には、薄汚れた小袖がかけられていた。それは間違いなく、夕べ男が脱がせたものであった。なみなみとあったはずの水桶には、ひとしずくほどの濁った水。その中に、うごめくボウフラ。苦いものが腹の中からこみ上げ、男はとっさに口元を押さえた。無理やり飲み込んで、一息。と、何かが顎にまとわりついた。手のひらを見る。指に絡みついていたのは、長い髪。艶やかだったはずのそれは細く乾き、白いものまで混じっている。男はちぎれんばかりに手首を振るい、髪の毛から指を逃がした。震えは今や全身へと広がっていた。歯の根が合わず、奥歯が小刻みに音を立てる。口の中は乾ききり、飲み込む唾液もない。無意識に唇を舐める。と、舌先に何かが触れた。爆発しそうな真の像を荒い呼吸で抑え込みながら、拭った指先を見やる。そこに張り付いていたのは、
乾いた皮膚のかけら。男の脳裏に昨夜の甘い口づけがよぎる。そう、それは屍の唇から剥がれたものであった。どういうことだ？何なんだ？何なんだ一体？混乱する頭のままもう一度妻であったはずのそれを見る。薄汚れ、擦り切れた小袖をまとった骨と皮だけの袋。まだらに抜け落ちた髪、干からびた頭部、そして、ぽっかりと開いた二つの丸い闇。その口元は、かすかに笑っていた。この命尽きようとも、心はずっとあなたのおそばに。男は這うようにして表に転がり出た。早く、早く、早く。もつれる足よりもその先へ早く逃げ去りたかった。甘美な一夜は、日の光と共に消えた。ただ一つ、ただ一つ消し去ることのできないもの。月夜の晩に、ある男が妻の屍とまぐわった、その事実である。空は雲一つなく晴れ渡っている。朝露に濡れた枯れすすきをかき分け遠ざかる男の小さな背中。その姿を青空の端に張り付いた白い月が静かに見つめていた。人の目。死して後に元の形となりて、元の夫に愛しこと。高橋育子作。月相。お相手は村上陽でした。ではまた。